皆さんこんにちは、スマシ TV です。キンキキッズの堂本剛さんと桃色クローバー Z の桃田加奈子さんが11日に結婚を報告し、世間からは感動と祝福の声にあふれました。1月1日に発生した地震や航空機事故など、新年から暗いニュースで人々の気持ちが落ち込む中で、15歳差ビッグカップルの電撃婚は日本を照らす明るいニュースとなりました。この度、堂本剛と桃田加奈子は結婚いたしましたことをご報告させていただきます。世界の平和を願い、自分たちの今に感謝を込めて、一日一日を大切に生きていきたいと思います。皆様のお心が少しでも平安に向かいますよう、心よりお祈り申し上げます。元旦に発生した能登半島地震で、桃田さんが被災地に支援物資を届けたことが X で話題になり、堂本さんも自身のインスタグラムで、ほんの少しの時間でも癒しにつながればと思います。自分の心で今を大切に生きてください。空を見上げながら皆さんを思っています、とメッセージを発信したばかりでした。双方のファンからは、繊細な剛くんと明るくて元気なかなこちゃんのカップルはお似合いだと思う、もののふなんで、超びっくり、いきなりの結婚報告だったのが逆に良かったかも、などと祝福の声が上がっています。剛は桃色クローバー Z にピンク空を提供するほか、2人は数々の番組で共演機会が多いものの、交際自体はノーマーク。すでに40代の剛のファンはともかく、桃田のファンからがっかりした、悲しいというマイナスの声が少ないのは、以前から結婚願望を語っていたほか、交際をひた隠して結婚に至った点でアイドルの鏡だと評価する声も上がっています。かつて明石家さんまさんが自身のラジオ番組でアイドルの恋愛について、会いたいって東京から大阪まで飛んでくるような男いないで、会いたい言うて飛んでくるなんてよっぽどやからね、そこまでしてるファンを裏切ることになるのはね、やっぱりファンが怒って当然よ、と恋愛はしてもできるだけ隠すのが正しい、と語っています。交際が明るみにならなかったことから、剛さんと桃田さんの電撃婚はファンからは歓迎されているようですね。そんな剛さんと桃田さんは、結婚や交際自体がノーマークに思えた2人には、一気に距離を縮めたであろう出来事が2016年2月に起きていたというのです。ももクロのサードアルバム「アマランサス」と同時リリースされたフォースアルバム「白金の夜明け」に収録されたバラード曲「前述のピンク空」を手掛けたのが剛さんでした。今や多くのアーティストや歌手に楽曲を提供している剛くんですが、当時は女性シンガーのために、いや実はジャニーズタレント以外に歌を作ったのはももクロが初めて。何でもバラエティ番組ロケでかなこちゃんと共演した際に、合間の会話の中で2人だけの約束を交わしたのが始まりです。大手レコード会社マネージャーが明かすように、2016年2月放送の自身のラジオ「ファッション&ミュージックブック」にて、剛さんは桃田さんとの「馴れ初め」を披露していました。やはりロケ合間に楽曲の話になったとのことで、桃田さんのオファーに「あ、全然曲書きますよ」と答えたという剛さん。すると桃田から「本当にオファーさせていただいてもいいんでしょうか」みたいな話にどんどんなっていって、「僕でよかったら、はい、僕の気持ちとしては全然問題ないので、あとはいろいろが滞りなくいくんであれば」っていう話をして、楽曲提供の話はすぐにレコード会社を巻き込んだビジネスへと発展。当初は超ふざけた曲を思い描いていたという剛さん。しかしももクロサイドの本気の姿勢に対して、本当に愛情込めて作ろうと思って、とすぐに真剣な曲作りに没頭しました。そして完成した楽曲のレコーディングにも立ち会っては、ももクロたちにもうちょっと後ろめに歌ってとか、もうちょっとこんなこと思いながら歌ってとか、自分の一番大切な人を思って歌ってとか指導もやってきたんですよ。
みんなやっぱり普段はこういう風に歌ったことないから、すごく楽しかったとか、いろいろ感想をもらったりして、ああ作ってよかったなぁ、なんて思いながら、初めてのジャニーズ以外での仕事で刺激をもらった。つよしさんにとっても思い入れの深い楽曲になったようでした。もちろん、この時点で交際が始まったのではなく、以後もブンブブーンの番組ゲストなどで、共演を重ねるうちに惹かれ合う存在になっていったのでしょう。恩師のジャニー喜多川さん同様に直感力が優れていた剛くん、当時からもも黒のセンスを感じ取り、そしてかなこちゃんの人柄にもシンパシーを感じていたのかもしれませんね。初めての相手だけに忘れられない存在となったのかもしれません。このような情報も含めた上で、剛さんと桃田さんの電撃婚を受け、SNS 上には祝福の声が続出。またこれまで交際の噂が一切なかったため、まさか2人が付き合っていたなんて、週刊誌に一度も撮られずに結婚発表したのはすごいなどと驚きの声も多数見受けられました。そんな2人はこれまで番組で何度か共演しており、今から5年前、2019年3月に放送された近畿キッズのバラエティ番組、近畿キッズのブンブブーンでは、もし結婚したらというトークで盛り上がったことがありました。当時2人が交際中だったかどうかの真偽は不明となっていますが、とても心が温まるエピソードだとして話題になっています。2019年3月23日に放送された近畿キッズのバラエティ番組近畿キッズのブンブブーンは、番組開始から5年の節目を迎えたということで、過去の放送の中から名言や珍行動などをクイズにして出題。これに出演者である近畿キッズ自ら回答し、正解数が多かった方にはご褒美が与えられるというルールです。昨年番組4周年の際にも同じ企画を行っており、その時は剛さんが勝利していました。ご褒美として表に近畿キッズのイラスト、裏には近畿キッズの写真がプリントされた番組特製 T シャツがプレゼントされていました。その T シャツについて堂本光一さんに来たと問われると、剛さんは246に捨てときましたと、国道に捨てたとまさかの告白。これは冗談だったものの、着る機会がないでしょと捨ててはいないものの、着用もしていない様子を示しました。クイズではゲストに桃色クローバー Z を迎えた2018年5月5日放送回が出題。もし結婚したらという話題で盛り上がり、剛さんがお弁当を作ってほしい、愛妻弁当を食べたいなど、妻とはラブラブでいたいと告白していました。その流れで桃田かな子さんが丸々する必要ありますと近畿キッズの2人に質問したのですが、この丸々部分をは何だったかというのがクイズの問題に。まず光一さんはキスする必要ありますじゃなかったと回答。しかし進行役を務めた榎並大二郎アナウンサーが、キスは合ってますと伝えると、即座に剛さんが1日に1回チューする必要ありますと答え、見事正解。当時の正解 VTR が流れると、桃田さんの発言は結婚したら毎日チューするタイプですかというもので、これに対して近畿キッズは毎日する、チューは毎日するでしょうと2人して答えていたのでした。 VTR が終わると光一さんは既婚者の榎並アナに、毎日チューするタイプですかと突然質問。榎並アナはぬわと吹き出した後に、いや私事で今日結婚記念日と衝撃の告白。番組収録の時間が押していて、そわそわしていることを番組スタッフと近畿キッズから暴露されていた榎並アナでしたが、さあじゃあ巻いていきましょうかと張り切り、笑いが巻き起こりました。最終的に今回も剛さんが勝利を収め、昨年プレゼントされた T シャツと同じプリントの特製トートバッグがプレゼントされましたが、
つよしさんは、もうちょっと寝るとかないの、これはいらないですね、と不満そうで、むしろ光一さんの方が満面の笑みを浮かべていました。そして番組の最後には、5周年を迎えて以降も番組継続が2人から知らされ、これにはネット上に、よかった、継続ありがとうございます、何年経ってもブンブブーンが続いていきますように、何年も番組が続くように、これからも応援してます、いつも楽しい番組をありがとう、などファンから歓喜の声が多数寄せられていました。老若男女問わず愛される2組のアイドルグループのメンバー同士の結婚や、その2組が長寿人気番組に出演し、結婚生活への理想を語ったことで、ファンからのキュンキュンは止まらないようです。お二人の幸せが末永いものであることを心から願っています。ご視聴ありがとうございます。ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。たくさんのコメントや感想もお待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。